原子力空母ロナルド・レーガンは今日朝米軍の横須賀基地に到着しました。乗組員らは甲板で並び、はじめましてという一文字を披露しました。午前7時半です。ロナルド・レーガンの姿が見えてきました。近くの公園からは空母に向かって市民らが抗議の声を上げています。一方、基地の外では配備に反対する市民らが抗議を行いました。